ご視聴ありがとうございます。りょうです。今回は BB 戦士ガンダムアストレイモールドフレームに持たせるゲイボルグをスクラッチしましたのでご紹介します。具体的なサイズを検討するため手元にあったニューガンダムのバズーカでバランスを見ます。大きさも長さも問題なさそうなのでこのバズーカを参考にスケッチしていきます。ネットで HG キットの画像を見たり G ジェネの画像を参考に簡単なスケッチをしました。フリーハンドで描いたものでバズーカを合わせてみたらサイズがミラクルフィットでびっくりしました。描いたものをしっかり描き直したのがこちら。このスケッチを参考にしながら作っていきます。まずは重心の製作。ウェーブの 6.0mm 肉厚プラパイプの先端をピンホイール2で丸くし重厚を成形していきます。こちらのツールを軽く紹介。下村アレックのピンホイール2という商品になります。外側も内側も面取りできるのでおすすめです。面取りできたのがこちら。いい感じに重厚っぽくなりました。重厚部分を基準にしてプラ板で箱組みしました。中心にプラ棒があるので固定は楽でした。いびつですがここから成形して形を作っていきます。資料などを参考に上部に 2mm 幅のモールドを彫りました。次に重心の後ろにあるパーツをスクラッチしていきます。同じ形状を作るためにプラ板を重ねて仮止めし形を作っていきます。スケッチした紙にマスキングテープを貼り転写したものをプラ板に貼り付けます。できたものがこちら。上にあるのが失敗例。右にあるパーツは形状に合わせた形にカットしたのですがうまくいかず失敗しました。なので一旦部品をカットして下のパーツを貼り合わせる方向に変更しました。そうしてできたものがこちら。形ができてくるとテンションが上がってきますね。後ろ側のパーツは一部前側と片当てパーツを接着しています。片当て部分はプラ板を折り曲げて接着し形状を作りました。上から見た時の中央のパーツはプラ板で目的の幅にした状態で前のパーツに接着しています。プラパイプ部は塗装のことも考えて取り外しできるようにしてあります。使用したプラパイプはウェーブの 7mm の肉厚プラパイプを使用しました。ほぼ形になりました。あとは細かい部分のパーツの製作になります。グリップ部分は後付けできるようにしています。スコープ周りのパーツを作りこれでほぼ完成しました。こちらのパーツはプラ板を接着し斜めにカットした後中央部分を取り除き形にしました。重心にモールドを追加しました。薄いプラ板を貼り付けモールドになる部分以外を塞げば綺麗な形でモールドを作ることができます。その際にできた隙間はパテや瞬着パテで埋めれば問題ないです。ということでゲイボルグ完成しました。舗装等はいずれ行い完成品を披露できればいいと思っております。最後にいくつかゴールドフレームに持たせた写真をどうぞ。いかがだったでしょうか。今回の動画が模型制作の参考になれば幸いです。これからもこういったスクラッチ動画を出せていけたらと思っておりますので興味のある方はぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。高評価もしていただけましたら励みになりますのでよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。